今日の舞台はエスタディオベニートビジャマリン。天気は晴れ、最高のピッチコンディションとなりました。実況は西岡明彦、解説にはおなじみ福西崇さんもお迎えしています。ヨーロッパリーググループステージのこの一戦、レアルベティスがレバークーゼンを相手にします。グループステージ突破にはコツコツと勝ち点を積み上げていかなければなりません。今日も熱戦を期待できそうですね。今日の試合はアンダルシア州セビリアのエスタディオベニートビジャマリンで行われています。レアルベティスが本拠地としているスタジアムですね。ホームチームのスターティングメンバーです。攻撃的な4-5-1ですね。ボール奪取が鍵になります。こちらがレバークーゼンの先発メンバーです。同じく攻撃的な 4-5-1 で戦うようです。さあキックオフです。 UEFA ヨーロッパリーググループステージの一戦がスタートしました。相手が触ったボールはスローインになります。ホアキン、クロスはファーサイドへ。クリアが足りないか。このシュートは枠に飛びませんでした。相手の選手がパスを出した先にいました。ヨーロッパリーグはまだ序盤ですが、この試合は面白そうですね。どちらもこのグループを抜け出す有力候補ですね。いい試合に期待しましょう。コーナーキックで再開です。最後に相手の選手に当たっていました。これはあるか。これはクリアしきれていません。相手のチャンスとなるか。再びコーナーキックとなります。コーナーから中へ。このクリアは小さい。まだピンチが続きそうです。ハンドのファール、手に当たってしまいましたね。バームガルトリンガー、さあパウリーニョ、ゴール前までは行くのですが、そこでボールが止まってしまいます。いい流れに見えましたが、フィニッシュには至りません。ここはチャンスだ。カウンターが出るか。これは読んでいたか。素晴らしいスキルで抜いてきます。シュートできるかと思いましたが、ゴールキックに変わります。誰もが活躍を期待するフェキルです。福西さんはこの選手のどんな点に注目していますか？やはり決定力でしょう。ゴール前でも落ち着きを失いません。危ない場面でしたがタックルで守ります。さあカウンターを仕掛けるか。
ジョゼ。ボールポゼッションを失います。パウリーニョ、ここで攻守が入れ替わります。またもボールを失います。オセアンドレス・ガルダード、笛は鳴りません。アドバンテージを取りました。これはいけるか。ポストに当たってゴール。このゴールは嬉しいでしょう。監督と一緒に盛り上がっています。リプレイです。切り替えの早いお手本のようなカウンターでしたね。見事な得点です。守備の裏をつきました。一瞬の隙を見逃しませんでした。素晴らしいフィニッシュですね。監督もリードを奪えたことに満足しているようです。ここからさらに流れをつかめればいいですね。ボールを渡してしまいました。寄せられています。カウンターも狙えます。カウンターのチャンスを決めたい。いい形のカウンターでしたが、ここでボールを失いました。パスカット、なんとか追いつきましたね。チャンスにつながりそうです。マイナスのクロスを入れた。ディフェンスの見事なブロック。インターセプトします。伊東純也、ボックス内にクロスが通ります。このヘディングはクロスバーの上。惜しかったですね。もう少し落としておけばというヘディングでした。入りそうなボールでしたが、ここはシュートが上に行きました。フィニッシュを浮かしてしまいましたね。タックルが決まってボールはラインの外へ。相手ボールのスローインです。ここでボールを取り返しました。いい寄せです。ボールを裏へ上げてきました。ゴールの予感のある形になってきました。レバークーゼン、入れば同点ですが PK だ。レバークーゼンに絶好の場面が訪れました。 PK が与えられたものの、選手にカードは出ません。カードが出てもおかしくない場面ですが、そこまで悪質ではないという判断なのかもしれません。さあ、ここで同点にできるか。ここは問題なくペナルティーキックを決めました。この PK ですが、キッカーはキーパーが飛ぶのを見てとっさに逆に蹴ったんじゃないでしょうか。プレッシャーのかかるシーンでも落ち着いていましたね。監督も厳しい表情です。リードを守りきりたかったんでしょう。ドリブルで運びます。いいカットです。ボールを奪いました。レバークーゼン、タッチライン際を上がれそうです。均衡を破れるか。ディフェンスがクロスをブロック。エセキエル・パラシオス、ゴール。ボレーシュートが決まりました。見事なフィニッシュです。
このボレーはよく枠の中に収めましたね。何度見ても素晴らしいゴールです。前半終了のホイッスルです。ウェファヨーロッパリーググループステージの試合です。後半戦をご覧ください。パスコースにはディフェンスがいます。ホアキン、キーパーが止めましたがボールは生きています。ここはうまくボールを取りました。危ない場面でしたがキーパーがファインセーブを見せました。前半はこの選手の活躍が目立ちました。ハーフタイム直前のゴールは試合の流れを変えました。はい、シュートが来るか。枠に行っていましたがディフェンダーが弾き出します。ここは一気に攻め込んでいくのか。これはいいボールだ。いや、相手が反応しました。いい読みですね。レバークーゼンにチャンスが来ました。ここはナイスタックル、タッチラインにクリアしました。パスをカットします。ここは森重がうまく読んだ。ドリブルでボールを前へ、しっかり見えています。スルーパスが裏へ通る。まだ気を抜けない状況です。ディフェンスの見事なブロックです。鋭いタックルです。これは裏へ出してきました。これはいい位置でカットした。クロスで合わせようかという場面。さあ来た。なんというタックル、チームを救いました。さてどうやら他会場の試合で PK があったようです。はい、アウェイ同点ゴールなるか。同点です。このゴールで試合は同点となります。リプレーが出ます。ここでディフェンダーを突破して得点機を作り出しました。素晴らしい抜け出しからしっかりと決めました。この選手は常にディフェンスの裏を狙っていますね。なんと同点。これは逆転も十分に考えられるでしょう。ナビル・フェキル、一瞬で置いていかれましたね。入った。再び得点が生まれます。一体何点取るつもりなんでしょうか。映像が来ましたね。ここでディフェンダーを突破しチャンスを作り出しました。見事な得点です。守備の裏をつきました。一瞬の隙を見逃しませんでした。素晴らしいフィニッシュですね。できればリードを許したくなかったでしょう。監督も苦い表情です。
どちらのチームもここで選手を交代してきます。このゴールで勝負の行方は決まったと言えるでしょうか。そうですね、これはちょっともうなさそうですね。レバークーゼンのスローイン、同点ゴールか。ゴールゴール、失点の直後に同点に追いつきました。せっかくリードを奪ったにもかかわらずすぐに追いつかれてしまいました。リードがあったわけですから、もう少し守りを意識してもよかったかもしれません。立て直せるかどうか注目したいですね。これでゲームは振り出しに戻りました。非常に見応えのある試合となっています。ここでかわしました。レバークーゼンにチャンスが来ました。入った、立て続けの得点、完全に相手を突き放しました。リプレイを見てみましょう。全てはこの突破から始まりました。この距離なら外す方が難しいでしょう。落ち着いて決めましたね。1点のリードが余裕を与えていますね。同点だった時よりも落ち着いています。ここで選手の交代です。より攻撃的にいくということでしょう。この時間のゴールですから、これで試合は決まりじゃないでしょうか。そうですね、この時間だと厳しいと思いますよ。このピンチをタックルで防ぎました。スローインです。おっと、ここでパスカット。ボールポゼッションは相手チームに。レバークーゼン、タッチライン際を上がれそうです。絶妙なロブパスです。チャンスになりそうだ。ゴールキーパーがうまく前に出ました。これはカウンターを狙えそうです。決められるか。まだカウンターのチャンスは終わっていません。このチャレンジは失敗でした。カードが出るでしょうか。森重にイエローカード。このタックルはちょっと無謀でした。危険なプレーですね。どちらもここで選手の交代があるようです。このパスは読んでいました。相手を抜いてきた。入れば同点ですが、ファールで止めました。カードは避けられるでしょうか。カード、レバークーゼンに警告です。そうですね、これは出るでしょうね。選手交代があります。イエローカードも考慮された交代かもしれません。ここはよくスペースが見えていました。さあどうする。ゴール、ここで同点に追いつきました。これで振り出しに戻りましたから、さらに試合は白熱するでしょう。非常に見応えのある試合ですね。リプレイを見てみましょう。ショートパスを細かくつないで相手を崩しましたね。最後は2対1でしたから、キーパーはノーチャンスでしたね。ついに追いつきました。もはやこのイケイケどんどんサッカーは止められないのでしょうか。エセキエル・パラシオス、
チャルレス・アランギス。残り時間は多くありません。点を取りに行きたいレバークーゼン。ボールの激しい奪い合いです。ここで取り返します。いいタックルでした。ここはディフェンスが対応します。深い位置でのチェック。ここはタックルで、レフェリーが試合を止めました。ハンドです。主審が近くで見ていましたから、これは仕方がないですね。長い笛が吹かれました。レアルベティスは引き分けでこの試合を終えています。福西さん、試合の総括をお願いします。いやー、サポーターもほっとしているでしょうね。チームは最後まで苦しんだものの、もうすぐ試合終了というところでの劇的な同点だ。これがあるからサッカーは面白いんですよ。